こんばんは、めぐっぺです。レイヤーズ・オブ・フィア追加ダウンロード版のインヘリテンスかっていうのかな、発音ちょっとわかりません。これをやっていきたいと思います。ちょっとマイクテストで少し序盤というかちょっとだけやりましたけど、最初からやります。よろしくお願いします。When I was a child, I used to lay in bed late at night, staring at the ceiling, listening to my father scream. Scream at my mother, scream at yet another failed masterpiece. Finally, just scream out into the darkness. It became my lullaby. And even when they took me away, the screams followed.I was once told that insanity runs in my family. It's time to make it stop. すいません、ちょっと黙ってしまいましたけど、なんか娘さんが押すF コントローラーがあれですね。コントローラーがマウスになっちゃってるから、ちょっと、これで、元に戻るかな。F って言われても、いけた。これですね。トーチをつけました。なんか、ありますね。あれなんか取れそうで取れないんですけど。よいしょ。取り方がわからないぞ。何ボタンなんだ、取り方が。取れた。何ボタン押したんだろう、私が忘れちゃった。わかんなくなっちゃった。うわー、文字ちっちゃい。親愛なる友へ。今日、新しい仕事の約束に出かける前に、君と話す最後のチャンスが欲しいと思っている。君が私の電話や手紙を無視している以上、やはり直接話をしなければならないと思ってね。もし君がこの手紙を読んでいたら、私の試みは失敗したということだ。すまない。君が私の呼びかけを無視するようなら、この手紙をドアに滑り込ませておこうと思う。昔のよしみでこれくらい読んでくれるといいんだが、もしも私がドアを叩く音が不快であったとしても、それは私の意図することではなかったと分かってほしい。君が抱えている問題について、奇跡的な解決策が見つかったと言えたらいいんだが、あいにくそうじゃないんだ。ただ君の法廷代理人として、いつだって全力を尽くしていたことは神に誓って本当だ。残念だけど君の問題をどうにかするのは私の専門外のようだ。こうなった以上、改めて可及的速やかに専門家の意見を仰ぐことを考え直してはくれないか。そうは言っても、私の助言を聞く気があるのなら、とっくの昔にそうしているだろうが、こんな形で終わるなんて残念だ。君と君の家庭のことを逸脱的にかけているよ。君の古い友人、弁護士ジェームス・ジェローム・サドラ。これ、レイヤーズ・オブ・フィアで最初動かしてた画家のお父さんですね。に宛てての手紙が残っていると。で、さっき話してた娘さんの声によると、大人ですよね。娘さん結構大人になってからちょっと
生まれ育った家に来たってことなのかな。よいしょ。相変わらずグイッと開いてやるやつですね。ちょっとこの開くのが、よいしょ。どうしよう。難しいし。よいしょ。ここになんかある。こうしよう。閉まらんとって。よいしょ。閉まるんかい。難しいけど、なんかもう、瓶が割れてましたね。なんかだいぶ、そう、結構されてて、これは、もう娘さんが大きくなってからの現状はもうこの家、廃屋になってるってことなのかな。で、娘さんは何をしに、ここの家に戻ってきたんだろう。お母さんとお父さんは結局、どうなったんだ。ドア。開けられない。開けられる。押すのか引く。調理場ですね。なんか匂ってるんだ。そうだ、なんか腐ってる。何が腐ってるの。よいしょ。開けて、何もない。いつからこの状態。懐かしいな、この開ける動作。いいよー。これ一個一個開けて調べていく感じなんですが、よっと。これは開かないかな。これは開かないのかな。ちょっと、何もないじゃん。とりあえず何もなさそうな気がするけど。いやー、なんかあんまり振り向きたくないと思ったら、ワンちゃん飼ってたんですよね。おう。なんかちょっと記憶の断片を思い出していってるのかな。でも、ワンちゃん連れてきたのって、この画家さんだったですよね。ちょっと、お父ちゃんちょっと機嫌が悪くなると、何するかわかんねえなーって感じなのかな。で、さっきここ開けたっけ。ここ開けてないですね。開けて、なんか、カードとかあるけど、特にコマンドが出ないから、調べなくてもいいのかな。いや、この微妙な判定が、よいしょ。ちなみに Xbox 360のコントローラーでやってるんですけど、このゲームはマウスでやった方が楽なのかもしれないなと思いながらも、ずっとこのパソコンはこれでやってるんで、もうこのままですけど、絵が違ってる。違ってるというか、もうここにあったなんかここのカゴに入ってた果物が全部なくなった絵になってるのかな。あれだけいっぱいね、ゲームの時にリンゴボロボロ出てきたから、そらなくなるわなーってなんでやねんって感じなんやけど。相変わらずこれ押せるんだな。ってことは、はい。これをぐるりと回しても、
これ載せるんじゃない？うん。これで、あれやり方がわからない。載せる方がわからない。こうゲットし、意味ないのかな？わかんない。いや、ちょっと操作の方法がわかんないから。先に進ここなんだっけ？物置だっけ？あ、よいしょ。ですね。あ、ワンちゃんが、ワンちゃんいじめられてるよー。やめてお父さんっていう、っぽいですよね。これでもなんか、絵はゲットした感じなのかな。さっきの鉛をなんかするような気がするんだけども、やり方わからないし、あれ開いてたっけ？開いてなかったよね。あれでも入ってきた時だから、開いてたのかな。でも、ここら辺行ったから、別の部屋を探してみようか。もう暗いね。さっき開けたところで、これも開けれるね。よいしょ。よいしょっと、操作がややこしいよ。よいしょ。ここ開けて、よ、特に何もないかな。なんか拾える。コンパクトかな？コンパクト。ミラーっぽいのが、懐中時計だ。特に何もない。写真が、これ、娘さんの写真じゃないかな。で、特に何もできないの。これなんか、手紙っぽいの入ってるけど。でもつかめないっぽいかな。この引き出しを開けたい。よいしょ。開けた。チリっぽい。よいしょ。よいしょ。特に何もないかな。よいしょ。瓶ですね。この家やったら瓶があります。お父さんがちょっとアル中的に飲んだくれてたのもあるから、これ見れるんじゃないと思うけど、やっぱり、よいしょ。愛する人へ何が起きたのかずっと考え続けている。理解しようともがいてもいる。私の大事な。助けてくれ。ただわからないんだ。どうしてこんなことをする？もっと他の手当てがあっただろう。頼むから教えてくれ。こんな仕打ちを受けなければいけないことを私がしたのか？できる限りのことはしたよ。わかっているだろう。すべてを与えたのに。身勝手で忌々しい売春婦め。なぜ私たちにこんなことをする？筆跡同じかな。
誰に宛てた手紙なんだろう。わかんない。まあ、ちょっと、なんか、こんな、親と、なんかお母さんとお父さんなのかな、なんか、やってて辛くなってくるんだけど、これ。これはもうチリですよね。ゴミくずみたいになってる。あ、これ、ここ開けてないけど。あ、いやいや、開けた。さっき見た。えーっと、確かこっちの方が書斎で、書斎いけるのか。書斎じゃなかったっけ。絵のところで、これ地下じゃなかったかな。地下もいけるんだね。地下に行くべきか。まず上に行くべきか。もう一つ、これがバスルームですよね。なんかもう汚い。やばい。掃除しましょう、掃除。なんか、拾えるな。ブーンってうるさい。ハエが。ハワイの下に、ヘルって地獄って書いているけど。ハワイ、なぜ地獄を待たねばならない。あなたにお似合い。ちょっと待ってよ。Why wait for なんて書いてるのいや、ハワイは、楽しみのため、なぜ、これにハワイのチラシに、釣りの絵とか、なんかドクロとか書いてる。多分お父さんなのかな。お父さんだと思うんだけど。で、まだ生きてるネズミちゃんでかいよ、このネズミ。これは開けられない。どうなんだろう。水出ないのかな。なんか、出る。よ。水出ない。まとまってるわね。もうこの時点で。よいしょ。ちょっと。ちょっとの、手が出ない。手マークが出ない。これが、操作に戸惑ってて、ホラー的なことが、よいしょ。こんなことをしても水は出ないし、鏡もなんか、映りませんね。特に見ることはなく、ここがなんか、前は開いてたけど、閉められちゃってるね。開けられない。なんか、ワープしたネズミの仕掛けがいっぱいあるところ。ゲットアウトって言われてたのは娘さんに向かって、この時間に帰ってくるわけないから、お前じゃないんだみたいな。閉じ込められちゃったよ。もう調べるとこないよね。
これまた1階だよね。お父さんの声が怖くて、そこに逃げ込んだのかな。もう、絵画も、これ、本当の本物の絵画使ってるけど、動けない。なんかついたてがある。ってことは、2階に、あ、いけた。なんか引っかかったのか。びっくりしたー。いや、びっくりしたって何がびっくりしたいう感じだけど、なんか変なとこでびっくりするよね。何？一体何の、いや、もう本当に何なのかわかんないんですけど。よいしょ。何かあるね。これも取れそうなんだけど、よし。ネズミやね。ネズミ。嘘。ライ。で、よくわかんない。とりあえず、お父ちゃんがよくわからなかったという。また思い出が。フラッシュバックをするゲームなのかな、これ。うん。あれお父さんか。そんな思い出がありましたということですね。もう結構ワンコ嫌がってたのかな。なんかワンコがいたらネズミ結構逃げてくれそうな気が。それは猫か。でも一般的に犬もネズミ出たらなんか怒ってくれる気がするけどな。よし。これも絵ですね。まがまがしい部屋。お父さんの絵描いてる部屋が、なのかな。まがまがしいって感じよっ。ここは相変わらず開かないんだ。これ、本編の時も、なんか鍵がないと開かなかったんですよね。ここははい。よいしょ。開くね。寝室です。寝室。レコードもないから回しても。思い出し。お母さんかな。お母さんかな。てかお母さんだよね。もうお母さんもおかしいし、お父さんもおかしいしって、娘はまともに成長できたのかい？私だったら逃げるな、これ。痛くないわ。さて、これ開けれない。これは開けれない。寝室もダメ。で、お母さんが痛いっていうのは多分、やけどの後遺症で痛いって言ってるんでしょうね。でも痛いの子供に助けてくれって言うたって、子供医者じゃねえんだから、無理だわよ。お前はお父さんみたいだって言うけど、そらお父さんの娘だけど、あんたの娘でもあるのよっていう気がしますよね。お母さんも怖い、お父さんも怖い、私は隠れてます、みたいな。このゲームなんかやってて辛くない？辛くなっ
てくる、怖いというより辛くなってくるゲームって気がするんだけど、ちょっと気になる部屋があります。そこへ行ってちょっと一旦終わりたいと思います。ここも開かないかな、今は。開くのかな、今でも。開いた。お母さんの絵。お母さんなのか、娘の絵なのかな。あ、でも、いやいや、娘はちっちゃい頃に別れちゃったんだよね。多分。と思いたいんだけど。お母さんなんだけど失敗しちゃってる絵だよね。で、一つ気になる部屋が、この部屋。ということで、この部屋に行く、ここが子供部屋ですよね。この部屋に行く前で、今日は終わりたいと思います。いやー、でもなんかちょっと娘視点で見れるっていうのもまた、ちょっと面白いですね。怖さは今のところあんまりないけど、かわいそうな気持ちがいっぱいになってしまって、なんか泣いてしまいそうなんですけど、まあそんなこんなで、ご視聴ありがとうございました。それではまた次回、よろしかったら見てください。さようなら。